皆さんこんにちは、まえです。今回はリクエストをいただいていた鶏胸肉やささみの下味冷凍をご紹介します。毎日の食事の準備って結構大変ですよね。献立を考えたり、スーパーに買い出しに行って帰宅後に食材を切って調理する。特にダイエット中だと食べるものに悩むかと思います。そんな時に休日などやる気の高い日に下味冷凍を作っておくことで、忙しい日の食事の準備がぐんと楽になります。下味冷凍とは簡単に説明すると、お肉や野菜、魚などに下味をつけて保存袋などに入れて冷凍しておく保存方法のことです。あとは食べたい時に加熱調理するだけで簡単に美味しくバランスのいい食事をとることができます。下味をつけることで淡白な胸肉やささみにしっかりと味が染み込んで美味しく仕上がるので、これは本当におすすめです。皆さんに感謝をお伝えしたいと思います。登録者の人数が1万人を達成することができました。皆さんの励ましのコメントやいいねによってここまで来れたと思います。これからもダイエット中に美味しく食べられるレシピなどを作っていきたいと思っているので、引き続きコメントや動画や SNS でシェアしていただくとすごくありがたいです。それでは早速作っていきます。下味冷凍をまとめて作るときは、最初にお肉をすべて切っておきます。鶏胸肉は皮を取り除き、ささみは筋を取り、火が通りやすくするためにそぎ切りにしておきます。できるだけ厚みは均等になるようにします。均等に薄くそぎ切りしておくことで、調理の時の加熱のムラ防止にもなります。一つ目は鶏胸肉の照り焼き風を作っていきます。長ネギは1本斜めに切っておきます。長ネギ以外にも玉ねぎやしめじなど入れても美味しいと思います。保存袋の口は外側に折り返しておきます。ラカンとまたは砂糖大さじ2、醤油大さじ2、みりん大さじ2、切っておいた鶏胸肉1枚分だいたい 290g を入れてよく揉み込みます。鶏胸肉1枚は小ぶりなものだったり大きいものもあるので、使うグラムによって入れる調味料の量は少し調整してください。切っておいた長ネギを入れてしっかり空気を抜いて口を閉じ、袋を平らにして冷凍します。冷凍する際はそのまま入れてもいいのですが、フリーザーバッグをバットの上に置いて平らにすると熱伝導で早く凍り、美味しさも保ちやすいです。食べるときは冷蔵室で自然解凍か流水解凍、もしくは凍ったままでも調理可能です。凍ったまま調理する際は30秒くらい流水に当てると中身が出てきやすいです。あと凍ったまま調理の際は焦げ付きやすいので火加減に注意します。弱火で両面を軽く焼いて、ふつふつしてきたら蓋をして時々蓋を取って軽くほぐします。弱火で火が通るまで蒸し焼きにします。このまま食べても美味しいんですが、味が結構濃いめなので溶き卵を入れて丼にするのがおすすめです。2つ目の下味冷凍は鶏胸肉のレモン炒めです。長ネギは 3,4 センチくらいの長さのぶつ切りにします。青い部分も少し使います。レモンはだいたい1/2分の1個を輪切りにします。鶏ガラスープの素小さじ1、ニンニクチューブはお好みの量ですが、私は小さじ1を入れました。砂糖小さじ1、塩少々、黒胡椒も少々入れます。ごま油を小さじ1、切っておいた鶏胸肉1枚分だいたい 290g くらいを入れます。もちろんささみでも OK です。
お肉を入れたらよく揉み込んで、切っておいた長ネギとレモンを入れてできるだけ空気を抜いてジッパーを閉めて冷凍します。食べるときは冷蔵庫で自然解凍か、凍ったまま焼く場合は軽く流水に当ててから中身を取り出しやすくします。フライパンに凍ったままの胸肉レモンを入れたら、蓋をして弱火で蒸し焼きにします。この時レモンは胸肉の上に置いて焦げないようにしておきます。時々蓋を取りほぐしながら加熱します。焦げそうな場合は水大さじ1を加えて様子を見てください。全体がほぐれたら蓋を取り、中火にして軽く炒めて完成です。次の下味冷凍は鶏ささみのタンドリーチキン風です。保存袋の口は外側に折り返します。カレー粉大さじ1、無糖のプレーンヨーグルト大さじ3、トマトケチャップ大さじ1、ニンニクのチューブ小さじ1、お塩小さじ1/2、鶏のささみは5本分でだいたい 300g くらいを入れました。胸肉でももちろん OK です。しっかりと揉み込んで空気をできるだけ抜いて袋を閉じて冷凍します。食べるときは冷蔵庫での自然解凍か、凍ったままなら少し流水に当ててあげると取り出しやすくなります。常温での解凍は解凍中にも雑菌が増えていくのであまりおすすめしないです。フライパンにクッキングシートを敷いて、その上に下味冷凍したお肉を乗せて、蓋をして軽く焼き色がつくまで弱火でだいたい 5,6 分くらい焼きます。かなり焦げやすいので必ず弱火で焼いてください。時々蓋を開けてほぐしながら加熱します。オーブンで焼く場合はクッキングシートに広げて200度に予熱したオーブンで20分くらい焼きます。ご家庭のオーブンによって焼き時間は調整してください。もしお肉が焦げそうな場合は途中でアルミホイルをかぶせます。焼いた時にこの出た汁はまずくはないんですけど美味しくもなかったので私は食べませんでした。クッキングシートを使うとこびりつきを防いでくれて後片付けを一気に楽にしてくれるのでおすすめです。ただ高温になりすぎないようにだけ注意してください。タンドリーチキンを焼くときは必ず弱火で焼いてください。次は鶏胸肉のプルコギ風下味冷凍です。ピーマンはヘタと種を取り細切りにします。人参は皮を剥き千切りにします。これ以外にもしめじや玉ねぎを入れても美味しいと思います。ちょっと今回買った人参が結構大ぶりだったので3分の1だと少し多いかなと思ったのでこれの半分を使おうと思います。砂糖大さじ1、お酒大さじ1、コチュジャン大さじ1、お醤油小さじ1、鶏ガラスープの素は小さじ2、鶏胸肉1枚だいたい 290g くらいを使います。お肉を入れたらよく揉み込みます。
全体によく混ざったら切っておいた野菜を入れて、できるだけ空気を抜いてジッパーを閉じて冷凍します。食べるときは冷蔵庫で自然解凍か、凍ったままの場合は軽く流水に当ててから取り出します。弱火で両面に軽く焼き目をつけたら、野菜はお肉の上に乗せて蓋をして弱火で10分くらい蒸し焼きにします。時々蓋を取りほぐしながら火の通り具合を見ていきます。全体的にほぐれたら蓋を取り軽く炒めて完成です。次は鶏ささみのチンジャオロース風の下味冷凍です。ピーマンはヘタと種を取り細切りにします。保存袋の口は外側に折り返しておきます。酒大さじ1、鶏ガラスープの素小さじ1、オイスターソース大さじ1、中濃ソース大さじ1、砂糖小さじ2分の1、生姜チューブ小さじ1。鶏のささみは5本で約 300g を使用しました。胸肉でももちろん OK です。お肉を入れたらタレが全体になじむように揉み込みます。切っておいた野菜を入れてできるだけ空気を抜いてジッパーを閉じて冷凍します。食べるときは冷蔵庫での自然解凍か、凍ったままの調理なら少し流水に当ててから取り出します。フライパンに出したら弱火で少し焼いて、汁気が少し出てきたら蓋をして弱火で10分くらい蒸し焼きにします。時々蓋を取ってほぐしながら加熱します。野菜は火が通り過ぎないようにお肉の上に乗せておきます。全体的にほぐれたら蓋を取り、軽く炒めて火が通っていたら完成です。次は鶏胸肉の味噌マヨ炒めの下味冷凍です。玉ねぎは4分の1個を薄切りにします。舞茸は 50g くらいを手で裂いていきます。舞茸以外にもエリンギやしめじなどキノコ類は何でも合うと思います。ラカンとまたは砂糖大さじ1、みりん大さじ1、マヨネーズ大さじ2、私はキューピーライトの 80% カロリーカットのマヨネーズを使っています。味噌大さじ 1.5、皮を取り除いた鶏胸肉はだいたい 290g くらいのものを使用しています。タレが全体になじむようによく揉み込みます。切っておいた具材を入れてできるだけ空気を抜いてからジッパーを閉じます。空気は食材の劣化や乾燥につながるので、できるだけしっかり抜いてからジッパーを閉じて冷凍してください。
食べるときは冷蔵庫での自然解凍か、凍ったままなら少し流水に当ててから取り出します。フライパンにクッキングシートを敷いて、その上に下味冷凍した具材を乗せます。蓋をして弱火で5から6分くらい蒸し焼きにします。玉ねぎやきのこが焦げないようにお肉の上に乗せておきます。時々蓋を取りほぐしてあげます。蓋を取り全体的に火が通っていたら完成です。Monday is busy, Tuesday I feel dizzy, Wednesday is so tiring, Thursday uninspiring, the weekend comes around.